はい、カバーチューブクロカッパ園長です。じゃあ今度は何だろうな、日本人が買ってるアメリカ製品って何みたいな、そんなことが話題になってたらしいんですよね。あります？これご覧になってるあなた、何だろう、なんか iPhone とかそういうことなのかな、ちょっと見ていきましょうかね。でしかもその理由は何みたいな、そういうことらしいんですよね。ちょっと興味があるんだぞと。日本人が買うアメリカ製品は何かな。5年前、日本人はホルスターやアメリカンイーグルなどのアメリカ製の服着るのが好きっていうニュースを見たことがあると。日本に比べて優れてるアメリカ製品って何かな、そういうことらしいんですよね。で、じゃあそれに対して、まあ日本人は間違いなくアメリカブランドの服をコスプレとして使ってるだけだよ。で、次の人はマキルヘニー社のタバコで、コンピューターの部品、ああそれはあるかもしれないですね。で、次の人はそんなこと誰にわかる、多分彼らはそのブランドが好きな人たちなんだろうと。で、次の人は私の頭に浮かんだアメリカの方が優れてる製品はエクササイズ器具とキッチンエイドのスタンドミキサーやバイタミックスのブレンダーなどの台所用品だけ。他にもあるかもしれないけどすぐには思い浮かばないな。ああなるほどね。で次の人、誰かに教えてもらったんだけど日本人やほとんどのアジア人はアメリカの常用薬を買うのが好きらしい。常用薬？サプリみたいなこと言ってるのかな。何でもアメリカの薬の方が効き目が強いとか間違ってるかもしれないが。でそれに対して、それは興味深いね。私の勘違いじゃなければ日本の風邪薬はアメリカで禁止されているから、処方薬に関してはアメリカよりも日本の方が少し古いものだったような気がする。で、それに対して風邪薬に関しては逆だよ。アメリカの風邪薬、特に、プソイドエフェドリンが含まれたものは日本では禁止されている。で次の人、アメリカ製品ってアメリカ製のアメリカ製品、それとも中国製のアメリカ製品。前者はめったに見かけないはず。後者に関しては日本では iPhone が大人気。でそれに対してアメリカ製のナルゲンの水筒も超人気だ。昨年ユニクロでナルゲン T シャツ買えたぐらいだから。でそれに対して明らかに日本ではアップル製品が人気。で次の人、キャンプ製品のファーストチョイスはコールマン、どうやら日本市場限定の製品もあるらしい。で次の人、明らかにアルコールでしょ。多くのウイスキーメーカーが日本の所有だ。例えばキリンがフォアローゼス所有している。それから航空機、彼らはボーイング購入する。最近はヨーロッパやブラジルからも購入しているようだが、もちろん最新のボーイング製品の翼やバッテリーボディの一部は日本製。で、次の人は、アメリカのカジュアルな服装は前から人気あるけど最近はそこまででもないかな。で次の人、数年前トレーダージョーズのエコートートバッグ人気だった。で次、日本にはアップル、ディズニー、マイクロソフト、HP、デル、ハーレーダビッドソン、ナイキ、コンバース、ブルックスブラザーズ、ティファニー、ルルレモンなどの多くのアメリカブランドが存在する。もちろん食品メーカーは飲料メーカーも、コカ・コーラ、ペプシ、マック、これでマクドのことですよね、Windows、KFC、スターバックス、バーガーキング、タコベル、サブウェイ、ピザハット、ドミノ、バスキンロビンス、これってあのアイスですよね、クリスピークリーム、セブンイレブン、ディーン&デリカ、プリングルス、もちろん Google、Yahoo、Amazon、FedEx も人気。でそれに対して、日本ではコカ・コーラは大きな存在、専用の販売コーナーを見るといい。日本人がペプシを買うのはペプシマンが理由なんか情報古いなでもね、まあなんだろうな、その政治も絡んでくるとやっぱ軍事ですよね、戦闘機とかさ、兵器を買ってるというか、まあ買わされてるというか、この辺は興味深いんじゃないですけど、なんかそれについては誰もコメントしてなかったですね。まあスマホは確かに iPhone ユーザーは圧倒的に多いですよね。まあ私も使ってますけども、やっぱりね、兵器と航空機が圧倒的に大きいっていうか、多いというかと思うんですけどね。だってこの元々のそのコメントに上がってたのって、アメリカブランドであってアメリカ製ではないですよね。まあ、もともと最初にね、問いかけた人が何、どれを、どういうことを指してるのかがちょっといまいち、はっきりしなかったんですけど。あとは、部品としてはちょっとよくわかんないですけど、最終製品としてのアメリカ製品って、
あんまりないじゃないかな。僕の周りでは見ないですかね。例えばなんかデニムとかどうなんですかね。やっぱり兵器、あ、小麦とかなのかな。小麦、大豆、あと肉とか。あと、タイヤのグッドイヤーとかってどうなんですかね。アメリカ工場製のやつ。あと、まあ、PC 関連とか、なんか Windows とかですかね。まあやっぱ iPhone シェア圧倒的ですもんね。パソコンは Windows 主流だけど、Mac もよその国に比べたらまあ検討してる方なんじゃないですかね。ちょっと細かくはわかんないですけど。まあコカ・コーラね。これはまあ清涼飲料の王者なのかな。あとハンバーガーといえばマクドナルドですか。で、映画はハリウッド映画の配給ばっかで、ヨーロッパ映画、アジア、インド映画はたまにしかヒットしないのかな。洋楽っつったらやっぱアメリカメインだったような気がするんですけど、まあなんだかんだ言ってよくよくこう調べてみたら、ああこれもかあれもかってなるから、アメリカの存在感はまあ小さくはないですよね、今でもね。あと車か、アメ車、なんかジープだけは日本市場で結構売れてる印象がありますけど、どうなんですかね今。まあ日本人の多くが使ってるアメリカ製品ってなると、まあ iPhone などの Apple 製品がやっぱメジャーな存在なのかね。スマホ業界において特にこだわりがない限り iPhone 買っとけば間違いないみたいな、もうなんか気づいたらそんな認識になってたような気がしますけどね。まあそれ以外と日本が弱い分野でもない限りは日本製を買うのが大半なような気がしますけど、なんか最後なんか大量に企業を挙げてる人いましたけど、日本で販売されているそれらは日本法人が日本向けに作った商品なんで、最初に言っていた問いかけとはの答えとはちょっと違うと思うんですよね。だからまあ民間だと iPhone 関連、Apple 製品、あとはまあ政治とか国とか政府としてっていうことになると、まあ貿易黒字対策とか、まあ圧力そらしで、まあ軍事関連製品とか、この辺になるんじゃないでしょうかね。Mac はだってね、いやまあスタートはそうかもしれないですけど、 Mac とかコーラね、元はアメリカでも日本企業が日本人向けに商品やシステムを改善して受け入れられているもの、これも上げたら確かにキリなくなりますよね。まあ残念ながら雑なアメリカの商品そのまま、サービスそのまま受け入れられているものなんて多分ほとんどないと思うんですけどね。だから車とか洋服ね、昔は逆だったかもしれないですけど、もうなんかいつ頃からか逆転してますよね。洋服もそうなんじゃないかな。日本の方がね、もともとのオリジナルはなんかそういう意味ではもう追い抜いちゃってるものが多いと思うんですよね。Mac にコーラに iPhone、 馴染みすぎててなんかよくわかんなくなるかもしれないですけど、あとマキルヘニーってタバコじゃなくてこれタバスコのことですよね。なんかタバコって書いてありましたけど、タバスコだったと思うんですけど、肉でしょう、穀物でしょう、兵器でしょう、あとまあやっぱ CPU とかもそうなのかな。まあ Windows とか Amazon とかね、なんか選択肢なく、なんか強制的に押し付けられてる感じがしなくもないサービスなんかも含めるのかなこれ。アパレルとか、まあ、ニューバランスはまあアメリカ製もあるから買う人がいたりするのかな。それ以外だとアメリカ製ってあるようなないような、メイドイン USA のこと言ってるんですよね。まあ服や靴とかだったらいいかな的な感じかな。自転車か、自転車とかアウトドア用品がアメリカ製が多いんでしたっけ。なんかチタンフレームにメイドインテネシーとか、なんかそういう感じらしいですよね。あんま詳しく知らないですけど、あとはアメリカメディアのプロパガンダはね、たくさん買わせていただいてますよね、無自覚にですけど。PC パーツはやっぱアメリカ製が多いんですかね。なんかパッと浮かんだのは何ですかね、他は。あとなんかマニアックな、ナイフとかどうなんですかね、ツールナイフ的な、ああいうの。あとなんかあります？僕の周りでなんかこう、これだっていうのがなんかないからもう浮かばないですかね。でもインテルの CPU でもアメリカ製じゃなかったりするのありますよね。iPhone もだって厳密に言うともうアメリカ製じゃないですもんね。
だサプライチェーンが、ね、中国依存だからアメリカ製品じゃないとか言い出したら日本製品もまあ結局一緒になっちゃうんでね、うん、その辺もやっぱそれはそれでいいのか、うん、だってそれ言い出したらアメリカで流行ってるトヨタ車もねほとんどがアメリカ製ってことになっちゃうもんね、うん、まあ線引きがちょっと曖昧でしたけどなんかこれといって思い浮かばないですね、うん、だからもう米国発祥のブランドとか文化だったら衣食住どっぷり山ほどあるっていうことになりますかね。だからまあだけど現在も純然たるメイドイン USA なものっていうとどんだけあるかな、なんかそういう結果になりそうですよね。うん、だからそれを言ったら日本発祥のブランドものについても同じことが言えると、そういうことでいいですかね。うん、ということで今回は以上です。ありがとうございました。ではまたごきげんよう。